祭薄いを中長びら日本共産党の小池晃でございます。昨日沖縄に参りまして、宜野湾市の緑が丘保育園普天間第二小学校、そして夜は午後伊江島に行きまして、伊江島の米軍基地強化の現場を見てまいりました。朝は本島に戻って、東村高江のヘリの炎上の現場、そして、さらにアブのオスプレイの墜落現場、そして辺野古を赤嶺政権さんと一緒に駆け回ってまいりました。絶対にこの選挙負けるわけにいかないと、そういう決意を固めました。稲峰進さん勝利のためにやってまいりました。必ず皆さん勝利を勝ち取らなければなりませんが、総選挙でのご支援本当にありがとうございました。沖縄では沖縄1区赤嶺政権さん、2区照屋監督さん、3区玉城デニーさんとオール沖縄の力で勝利をさせていただき、共産党唯一の小選挙区での勝利を沖縄1区で実現をさせていただきます。ありがとうございます。比例代表では、残念ながら共産党議席を減らしてしまいまして、これも一重に力不足だということで、今共産党を強く大きくしようということで頑張っております。で、同時に今度の選挙、市民と野党の共闘という点では大きな成果がありました。野党の共闘の話し合いを進める中で、突然小池さんが、私の方じゃない悪い方の小池さんが希望の党というのを立ち上げて、野党共闘を壊れるんではないかと、そういう場面も生まれましたが、共産党全国67の選挙区で候補者を下ろして一本化をし、市民と野党の共闘、立憲民主党や自由党、社民党の皆さんと力を合わせて選挙を戦いました。国会でもこの野党の共闘をさらに進めて、安倍首相の狙う憲法9条改憲は絶対許さない、そういうことで頑張り抜きたいというふうに思います。そしてこの野党の共闘のこの原点はオール沖縄であります。このオール沖縄の戦いに私ども学びました。そしてこのオール沖縄の戦いというのは名護から始まったわけです。佐護合意の1年後、ちょうど今から20年前の12月21日、住民投票で海上ヘリ基地反対が多数となりました。そして2010年、8年前の市長選挙で稲峰進さんを勝利させて以来、その次の2014年の名護市長選、県知事選総選挙、参議院選挙総選挙と、県内移設反対、圧倒的な民意を示してきたのが内南中であり、その先頭を走ってきたのが名郡中の皆さんではないでしょうか。先日、市民連合と野党の意見交換会をやった時も、最後のまとめとして、来年は沖縄の年にしようということを確認をいたしました。そしてその最初の大きな戦いがこの名護の市長選挙であります。稲峰さんは、海にも陸にも新たな基地は絶対に作らせないと揺るぎません。日本共産党は先日の第3回中央委員会総会で絶対に負けられない選挙だと、この名護の市長選挙について位置づけ、オール沖縄の戦いと連帯をし、あらゆる支援を集中し、勝利のために全力を挙げようと決意しました。皆さん、共産党は総力を挙げて稲峰さんの勝利のために力を尽くします。必ず勝たせようではありませんか。どういう中で戦われる選挙か、
本当にひどい事故が沖縄で相次いでおる。4日前、普天間第二小学校の運動場に CH53E の 7.7 キロもの鉄製の窓が落下しました。その1週間前にはこの小学校から約1キロ離れた緑学校保育園に同じ CH53 で使われている部品が落下をいたしました。昨日お伺いして神谷園長は、あの時保育園が求めた飛行停止をやっておれば普天間第二小学校の事故は起こらなかったような、そうおっしゃっておりました。小学校では60人もの児童が校庭で授業を受けていて、その真ん中に約8キロもの窓が落下したわけだ。先生たちは逃げてて、いい子どもたちが校舎に駆け込み、授業も中断されたそうであります。校長先生は、子どもたちがほとんど軽い怪我だけで済んだのは奇跡だと、そして上空を飛行しないという回答がない限り、体育でも遊びでも運動場は使えないとおっしゃって、当然ではないでしょうか。しかし沖縄県の飛行停止要求を米軍は無視して、今もヘリやオスプレイが飛び続けており、小長知事は厳しくこれに抗議をし、沖縄にあるすべての米軍機の飛行停止を要求した。これも当然だと思います。しかし山本防衛副大臣は、他の飛行機も同じように扱うのはどういうロジックなのかわからない。一体どこの国の大臣なのか副大臣なのかと言いたくなるのではありません。1年前には何が起こったか。12月13日、阿武海岸にオスプレイが墜落をした。しかし現場は基地の外であるにもかかわらず、米軍は規制線を張り、稲峰市長の立ち入りすら拒否をした。海上保安庁の協力要請も米軍は拒否をした。今年10月11日の東村高江での CH53 の炎上の際に、日本の警察も沖縄県も一切立ち入り調査ができない。今日牧草地を所有している西目さんのお話も聞きました。西目さんが所有地に入ることすら規制線で拒否をする。許可が必要だったということです。機体の一部に放射性物質が使われていたにもかかわらず、機体の残骸は米軍に持ち去られました。米軍は西目さんに感謝状を渡そうとしたそうでありますけれども、西目さんは県知事の感謝状だったら喜んで受け取るが、四軍朝鮮間の感謝状など受け取る理由がないとおっしゃっている。そしていずれの事故でも原因究明がされずに、米軍は飛行を再開し、そして安倍政権はいずれに対しても理解を表明した。私には全く理解ができません。県民の命や安全よりも日米同盟を優先する主権国家とは言えない恥ずべき態度ではないでしょうか。皆さん、外国では何が行われているか。98年にイタリアで米軍機によるロープウェイのケーブル切断事故が起こった際は、低空飛行訓練をやめようとしない米軍に対して、イタリア空軍の司令官はペンタゴン国防総省に乗り込んで何と言ったか。これは取引とか協議ではないんだ。米軍の飛行機が飛ぶのはイタリアの空なんだ。私が規則を決め、あなた方はそれに従うのみだ。さあサインしてください。こう迫ったそうだ。これが独立国としての当然の態度ではないでしょうか。今こそ日米地位協定の抜本的な見直しが必要だ。大体皆さん、海兵隊と米軍が沖縄にもたらしてきたものはこの70年間何だったか。6歳の少女が乱暴され殺された55年の由美子ちゃん事件、小学校に米軍機が墜落して多数の犠牲者を出した59年の宮森小学校事件、米軍の大型トラックが横断歩道を渡っていた少年を引き殺した63年の国馬君事件、
米軍機から落とされたトレーラーに少女が潰されて亡くなった65年の高子ちゃん事件、島ぐるみの怒りが沸騰した95年の少女暴行事件、2004年の沖縄国際大学への米軍ヘリ墜落事件、そして昨年4月に名護市出身の20歳の女性が振りました米軍属に命を奪われました。皆さん、海兵隊は命を守る軍隊なんでしょうか。決してそうではない。この軍隊が県民に与えてきたのは平和や安全ではなく恐怖と犠牲だけだったのではないでしょうか。このような軍隊は沖縄にも日本にも必要ない。海兵隊と共存することはできません。私たちは海兵隊の撤退を強く求めます。そして新基地など言語道断ではないでしょうか。ところが菅官房長官は事故直後の記者会見で、辺野古の移設は日米同盟の抑止力の維持と普天間飛行場の危険除去、このことを考え合わせたときに唯一の解決策、今いろんな紆余曲折ありましたけれども埋め立て工事を進めているところであります。事故直後にこんなコメントを出すというのは県民の不安を全く顧みないと言われても仕方がないのではないでしょうか。辺野古移転は危険性の除去ではありません。名護に辺野古に危険性を移転させ、そして高江家島での基地強化と合わせて沖縄の空をオスプレイ大型ヘリ F35B ステルス戦闘機若者顔で飛び回る危険性の除去どころか危険性はますます増大することは明らかではありませんか。負担軽減という嘘とごまかしももういい加減にしてほしい。辺野古の海を埋め立てて作ろうとしている新基地は安倍首相が言うように普天間基地の3分の1などという代物ではありません。普天間基地では1本の滑走路が2本に強襲揚陸艦やタンカーも接岸できる巨大な港が併設され、弾薬を軍用機に積み下ろす広大な弾薬搭載エリアも建設される。アメリカ軍ははっきり言ってる、キャンプシュワブの拡張だというんです。大改造が行われているキャンプシュワブ、辺野古弾薬、そして埋め立て部分が一体のものである。その面積は普天間基地の約5倍、嘉手納基地の 1.2 倍。これの一体どこが負担軽減なんでしょうか。辺野古新基地建設は普天間の代替でも移設でもなく、キャンプ・ハンセンや北部訓練場などとも連動して海兵隊の世界最大規模の最新鋭の出撃基地を作る、今後200年使用できる一大拠点を作る、こんなものを受け入れてしまった。孫子の代まで顔向けできないと県民が声を上げるのは当然のことではありませんか。皆さん、今度の選挙の最大の争点、この辺野古の巨大新基地を認めるのかどうか、このことで自民党もそう言ってるんです。沖縄入りした自民党の塩谷隆衆議院議員選対委員長が12日こう挨拶をされました。今回の沖縄の一連の選挙はこの一番皮切りに2月の名護市長選があって、特にここは辺野古移転の大きな基地問題を抱えているので、国としてもそれを進めていく上で大変注目しております。とても正直な発言じゃないですか。いよいよ負けるわけにはいかなくなったのではないでしょうか。安倍政権は京急護岸工事に続いて新たに K1N5 工事に着手しています。今日見てまいりました。県知事の岩礁破砕許可もないのに工事を強行する。前の知事が埋め立て承認した際の条件も無視して強行する。民意も法的手続きも全く無視した
無法の上に無法を重ねるやり方ではありません。皆さん、今度の市長選挙、この無法を重ね、法律を無視する、民意も無視する、日米両政府と新基地推進勢力対名護市民とオール与党の対決、オール沖縄の対決だ。問われているのは皆さん、今度の選挙で問われているのは、この国の民主主義そのものだと思います。圧倒的な民意を示して日米政府に新基地建設を諦めさせるようではありませんか。皆さん、市長も県知事も強大な法的権限を持っています。市長は辺野古漁港への作業宿設置のための漁港使用許可の権限を持っています。埋め立て工事に不可欠な三座川の水路切り替え工事、これも市長の権限であります。軟弱地盤、活断層の疑いも出てきた。この海底の工事の工法変更にも知事の許可が必要です。サンゴの貴重なサンゴの移植にも県知事の許可が必要であります。市民県民と稲峰市長と尾長知事が固く結束し、正義と道理の力を発揮すれば誰にも基地を作らせることなどできません。力を合わせ必ず阻止しようであります。相手候補は名護市議会の自民党会派の市議、岩国基地でオスプレイの安全性を PR するために体験指示をした人物であり、自民党の県連幹部が辺野古移設の大計画だという人物であり、チラシには普天間代替施設の移設はっきり書いてある。どこから見ても、上から見ても下から見ても右から見ても左から見ても正真正銘の基地推進派であることは明らかです。こんな人を市長にして名護市役所を安倍政権の出張所にするわけには絶対にいかないではありませんか。新基地建設反対で揺るがぬ稲峰市長のもう一つの凄さは、米軍再編交付金に頼らずに素晴らしい姿勢を築き上げてきた、このことを私は強調したいです。稲峰市政のここがすごい。第一に私訴えたいのは、県内トップクラスの住民のための施策である。子どもの医療費助成は中学卒業まで、しかも自動償還払いで通院入院とも実質無料化しました。これは県内で名護市が初めて実施したものである。小中学校の耐震化 100% は来年度中に達成のもの。すべての普通教室にクーラーを設置、トイレも洋式化した。地元の事業者が喜ぶ一石二鳥の施策ではありませんか。待機児童ゼロも2018年度年中に達成の見込みです。国補税は1人当たり市の補助が県内11市で最も多い。その結果、1世帯当たりの税額は県内11市で一番低く抑えられている。いいことすべてではありませんか。私もこれ言っててなんか引っ越してってなってくるぐらい素晴らしい姿勢じゃないか。安倍政権はどうか、消費税を増税し、一方で医療や介護、生活保護まで改悪する。消費税上げて年金下げるなんて江戸時代の悪代官でもやらない。こういう冷たい政治と大違いだ。稲峰市政のここがすごい。その2、税金の使い方が変わっている。教育費、住民の暮らしのための民生費が稲峰市政で急上昇しています。教育費は前の市長の時に比べて平均で年間7億円増えています。民生費は前の市政4年間はだいたい71億円から88億円ぐらい。これが稲峰さんになってから99億円から138億円、大幅アップしています。市民所得も上昇し、2010年度185万円だったのが年収
2013年度は194万円になった。市の予算は再編交付金付きで287億円だったのが、再建交付金なしで382億円に増えているんです。普通建設事業費も64億円から89億円となって、指導整備の予算も増えている。稲峰市長はなんで米軍再編交付金なしでこれができたのか。そもそも皆さん、再編交付金というのは基地を受け入れさせるための交付金であります。飴ではなくてモルヒネであります。稲峰市長はこれに頼らないという立場で市政を進めてこられました。稲峰さんこう言っています。ただでもらったものは残らない。しかも10年期限。残るのは、後に残るのは基地から発生する騒音、墜落事件、事故。それを背負うのは子供や孫たちだ。だから新基地は作らせない。それは大人の役割だ。全くその通りではありませんか。そうは言ってもたやすいことではなかったと思う。しかし市長を先頭に市役所市職員挙げた努力、親川県議も副市長の時にこう言っておられます。地域からの要望に応えるため一生懸命情報を収集して集約して加工して、これを内閣府に認めさせるということでかなりの努力をした、こう言っておられる。稲峰さんは今回の選挙の事務所開き、私は再編交付金がなくても待機児童の解消、子育て支援、学校へのクーラー設置をやりました。全市政では再編交付金をもらっていてもこれら全てをできませんでした。違いは明らかではありませんか。相手陣営は稲峰市政を閉塞した市政という。しかし稲峰市長提案の一般会計予算に賛成してきた。ケチのつけようのない素晴らしい予算だったから賛成したのではないでしょうか。それを棚に上げて市政を批判する。もうこれ新基地建設したいがための本当にえげつないやり方だと言わざるを得ないではありませんか。相手候補は名護市の経済発展が阻害されているという、その要因は現市長だと言ってるんです。とんでもありません。沖縄の経済発展を阻害したのは米軍基地ではありませんか。新基地を押し付ける安倍政権べったりの相手陣営こそ名護市の経済発展の阻害要因なのではないでしょうか。皆さん、稲峰さんは自らの足で立ち一歩ずつ歩き出す我々責任世代の姿を時代を担う子どもたちが見ております。一緒に頑張りましょう。誇りを持って呼びかけている。子どもたちがお年寄りまで安心して暮らせる街に、そのためにも基地に頼らない自立した道、誇りある道を進もうと呼びかけて、この名護市政を未来につなぐ結果をご一緒に出していこうではありませんか。そして今度の選挙、オール沖縄をさらに前進させる大事な選挙である。安倍政権はだから人物金も投入してこの選挙を望もうとして、札束で政治を動かす汚いやり方だとすれば、これはますます負けることができないのではないでしょうか。先ほど稲峰さんは名護市長選は知事を支える一丁目一番地の戦いだ、こうおっしゃった。その通りだと思います。この決意に皆さんご一緒に応えていこうではありませんか。日米両政府に屈しない稲峰さんの原点はどこにあるか。稲峰さんは1945年名護市旧屈指の三原の山奥で生まれたそうです。その年の4月1日、読谷村に米軍が上陸し、沖縄全土が焦土と化し、人々が生活の糧としてきた田畑が破壊された。焦土から人々が立ち上がって、明日の暮らしが少し見え始めた。
そういう時にお父さんを失った。稲峰すさん5歳の時だ。一家はさらに苦境に立たされた。母一人で子供5人を育てるには過酷な環境だったと思います。しかし子供ながら稲峰さんは必死に家計を支えた。絶対に屈しない、命の限り生き抜く、これが今につながっている稲峰さんの原点だということです。もう一つ私感心したのは交通安全おじさんの話です。名護市の収入役教育長を歴任し退職して真っ先に交通安全指導員をやると、交通安全おじさんとして頑張った。市長選の立候補決まった時に子どもたちから「もうやめちゃうんですか?」そういうふうに聞かれたけれど、でも稲峰さん市長になっても続けるから、みんなとの約束守るから、こうおっしゃったそう。以来8年出張などの公務のない限り毎日交通安全おじさんになって、おはよう行ってらっしゃい、一人一人に声をかける。全国どこを探してもこういう市長は私はいないんではないかと思いますが、いかがでしょうか。こういう素晴らしい姿勢を続けさせようと戦いできる皆さんは本当に幸せだと私は心から羨ましいなと思います。そして今日名護から沖縄中から全国からお集まりの皆さん、今度の市長選挙は共産党こそ頑張らなきゃいけないということを私最後に訴えたい。皆さん、だって沖縄と基地の問題の根源にある日米安保条約をやめてアメリカとは対等平等の友好条約を結ぼう、これを一貫して提案してきているのが共産党である。そして今から21年前、1996年12月に佐古合意が結ばれた。私たちはこの佐古合意は基地たらい回しだ、こう指摘をいたしました。新基地の戦いを始めた党として稲峰進さんを何としても勝利させる責任があるのではないでしょうか。運動の中、志半ばで旅立たれた多くの先輩がいらっしゃいます。病床から何があってもちぶたりするなよ、そういう声をかけ仲間を励ました、そういう方もたくさんおられます。今瀬長亀次郎さんの映画が大変全国で評判になって上映が広がっております。沖縄人民党以来戦いも担ってきた先輩方の思いも引き継いで、今日最前列に大先輩いらっしゃいますけど、そういう皆さんの思いもしっかり引き継いで必ず勝利をし、そして4万9000の有権者の過半数圧倒的な勝利で安倍政権を圧倒する結果をご一緒に出そうではございませんか。安倍政権なんで強権をむき出しにしてやってる？結局追い詰められてるから、県民の世論と運動が広がってるから、だからとにかく工事を進めて既成事実にする、高海でも辺野古でも機動隊連れてきて住民を監視弾圧する警備のために1日1700万円もの血税を投入している。既成事実にすれば県民は諦めるだろう、この一点でやってきている。本当に卑怯ではありません。こんな卑怯なやり方に負けないためには何が必要か。辺野古のテントの前に今日も書いてあった。勝つ方法は諦めないことだよ。これが稲峰進さんのいつもおっしゃることだよ。沖縄の人々が何よりも求めているのは人間らしく尊厳を持って生きる、それがぬちる宝という言葉に込められていると私は思います。今から45年前、復帰の原点も日本国憲法による基本的人権と基地のない平和な沖縄だと、それが今安倍政権によって崩されようとしている、そういう中での戦いでもあります。憲法9条を変えるという自衛隊を書き込むだけだと言っているけれども、安倍首相が書き込もうとしている自衛隊は災害救助で頑張る自衛隊ではありません。安保法制、地
地球の裏側の戦闘地域に集団的自衛権を行使する自衛隊を書き込もうとしている。こんなこと絶対に許すわけにいかない。自民党の総裁まで務めた河野洋平さんはこう言っています。安倍首相の提案は理解できない。9条に触るべきではない。憲法は現実に合わせて変えていくのではなく、現実を憲法に合わせる努力をまずしてみることが先ではないか。憲法には国家の理想が込められていなければいけない。昔の自民党の人はいいことを言いました。これこそ保守の良識ではないでしょうか。北朝鮮の核ミサイル開発も許されない。しかし安倍首相のように今は対話の時ではない。そしてアメリカの全ての選択肢を理解する。こんなことを言ってしまったら武力行使も賛成だということになるではありませんか。憲法9条を持っている国の政府なんだ。トランプ大統領を羽交い締めにしてでも絶対に戦争をしてはいけないというのが日本の首相の務めではありませんか。そして世界で進んでいる核兵器禁止条約を実現しよう。ノーベル平和賞を ICAN という NGO が受賞した。これが世界の流れだ。日本もこの核兵器禁止条約に参加をした。日本は核兵器を持たない。だから北朝鮮も放棄しろ。堂々と迫る外交が必要なのではないでしょうか。沖縄での米軍新基地建設は軍事的な緊張をさらに強めるだけだよ。米朝の衝突を誘発するような危険な行為にもつながると思います。この点でもきっぱりやめさせる必要があると私たちは思う。皆さん、日本共産党は名護の戦いに、沖縄の戦いに固く連帯して頑張り抜く決意だ。戦争への足音が耳元で聞こえるようなそんな状況の中、今声を上げずしていつ上げるのかという時だと思います。私たちの子供たちや私たちの孫たちがあの時のあの選挙、名護の市長選挙の勝利、その後の沖縄での一連の勝利、そして尾長毅県知事の勝利につながったと。あの時の戦いが戦争への道を止めたんだ。沖縄の基地をなくしたんだ。胸張ることができるようなそういう戦い、ご一緒にやっていこうではございませんか。残された時間もあとわずかとなっています。やれることは全てやりましょう。やれないこともやりましょう。悔いのない戦い、名護の隅々に繰り広げる安倍政治を許さない。そのために力を合わせようじゃないですか。稲峰進さん勝利させ、日米両政府に新基地建設を断念させ、普天間基地は無条件撤去、オスプレイは撤去、基地のない平和な沖縄に向かった、そういう選挙にするためにご一緒に力を合わせることを心から呼びかけ、日本共産党も全力を挙げてこの選挙を戦い抜く決意を表明して訴えとさせていただきます。どうもありがとうございました。